タピオ鎌田、現地を明かすことしかできない。セリエ A の第36節で、鎌田大地が所属する7位のラツィオが17位のエンポリと対戦。記事のタイトルで、鎌田は別人のようだと綴ったラツィオの専門メディア、ソロ、LA、ラツィオは 7.5 点の高採点。次のように絶賛した。途中でひどいボールロストをしたのは別として、今日の彼はドリブルでもほぼ完璧だった。彼は、招集外となった、ルイス・アルベルトの不在をあまり感謝せないように努めただけでなく、長い時間帯で、成功でさえあった。試合に大きな影響を与える前線での決定的なシュートが欠けているだけで、ブドールのおかげで生まれ変わった選手であることに変わりはない。監督って大事よな。復活してくれて、日本代表も、ボランチ争いにビッグネーム3人も、いて盤石だな。若い子も育ちつつあるけど、トップ下もやれる、鎌田がいるといないじゃ、選手層の厚みが全然違うわ。本当にサッカー選手として、活躍できるかって、運に左右されるよな。才能は抜群でも、それを発揮できるかは運次第。南野にしろ鎌田にしろ、本当に、今の監督に出会えてよかった。初めは苦しかっただろうけど、よく耐えたと思う。また活躍が見れて嬉しいよ。今回のハイライト見てても思ったのは、やっぱりオフザボールが上手いという印象でした。試合慣れも重なってきて、パス精度とかポジショニングとかも本来の動きになってきてるから、こうなったら調子は上天井状態で上げていくでしょうね。厳しいイタリアメディアから連日の高評価もすごいが、パスも来るようになったし、鎌田からの組み立てが今のラツィオのサッカーになっている。鎌田のダイジェストマジヤバかった。針の穴を通すようなパスも出し、守備の刈り取り上手すぎる。これが本来の鎌田です。ご視聴ありがとうございました。このチャンネルではサッカーネタを毎日投稿しています。ぜひチェックしてね。